残念だったな、シンジとレーナは。ここ以外に頼れるところがなかったんだ。分かってる。できる限り手厚く葬ろう。ああ、すまん。アケミ？そうだ、シンジは確かにそう言っていた。しかし、そんな名前の女いくらでもいるぞ。それだけじゃな。いや、そうでもねえ。ああ、錦山組の田中の頭は実は風俗好きでな。知ってたか、桐生。まあな。ここ何年か奴が通ってる店がある。桃源郷ってソープだ。そこのナンバーワンが確か明美。なるほどな。ただしだ、そこは普通の店じゃない。ビル一軒丸々ソープになってるが、看板もねえし、パッと見じゃそれとわからねえ。しかも一回遊ぶのに100万はかかる。100万？現役のタレントやらモデルやらが働いているんだ。選ばれた人間の遊び場さ。おじさん、ソープって何？ん？うん、その、まあ風呂屋だ。いや、サウナか。俺に振るな。銭湯ってこと？いや、それとも少し違って、その、おじさんは行ったことあるの？ん？まあ、いや、うん、嘘。私どんなとこか知ってるよ。何日も歩いてたんだから。こりゃ一本取られたな。桃源郷に入るには桃源郷の会員証が必要なんだ。そうだ、新明という女が桃源郷で昔働いていた。今はピンク通りの社員とかいうキャバクラで働いてるはずだ。最近の不良はいろんな格好のやつがいるな。 I was gonna say, I don't have a million. Not yet. I can get it really easy, but I don't have it yet. How much do I have?Halfway there. I haven't seen Majima in forever. Where is he?
何？おい。Wow, I didn't even get to the final punch. Oi.Nani? Oh, jeez. Another one of these Hong Kong hooies. I'm gonna kill you with my assassination art that my father passed down to me through an assassination. He didn't even touch me. Whoa. Where's Majima? Where is he? Shinmei はいるか? ええ、奥にいますよ。ちょっと会わせてもらうぞ。こんばんは。私、Shinmei って言います。ええ。お飲み物は何になさいます？シンメイ、いきなりですまないが。はい。桃源郷の会員証持ってないか？あなた、ちょっと会わなきゃならない奴がいるんだ。そうですか。でも私からのお願い。なんだ？私、本当は密入国者なんです。それでこの前警察に捕まりそうになって、私だけ中国に戻ったら弟が。弟？はい、父が日本で作った愛人の子です。そうなのか。キリュウさん、人弁士って知ってます？人弁士？この町にいる偽造屋です。絵画の贋作から偽札、偽造パスポートまで何でも偽造できる人。偽の人弁からそう言われているようです。そこら辺にいるコピー野郎とは違うのか？はい、その人がすごいのは裏の戸籍まで完全に作り上げてくれるって噂です。大したもんだな。私、ここから外に出ると警察に見つかっちゃう。キリュウさん、お願い、人弁士に会って私のパスポートを作ってもらいたいんです。私の代わりに人弁士にお願いしに行ってくれないでしょうか？いいだろう。ありがとうございます。で、そいつはどこにいるんだ？七福通りのジュエルってお店へ行ってください。わかった。 So, passport in Japanese is passporto. At least that's what I got out of that. お客さん、どうです？遊んでいきません？
Why can't I find Majima? I guess you shrimps will have to work. I haven't used my dragon skill in forever. There's no reason to. I'm not powerful enough at that.彩香はいるか？いらっしゃいませ。お客様、彩香さんですね。彩香さん、ご指名入りました。こんばんは、彩香です。ご指名ありがとう。今日はどっかで飲んできたの？いや、今日はちょっと聞きたいことがあって来たんだが。人弁士ってやつ知らないか？え？何それ？社員でキャバやってる新名の代わりに来たんだが。今初めて聞いたわよ。あ、それ新しいお笑い芸人？おめえ本当に知らねえのか？あ、わかった。新しい詐欺師でしょ。違う？もうそんなことより楽しく飲みましょうよ。邪魔したな。ちょっと、もう帰っちゃうの？お客さん、もうお帰り？ああ、勘定を頼む。彩香が何か失礼でも？いや、そういうわけじゃない。ごめんなさいね。あ、お代は結構ですよ。だって何も飲んでないじゃない。すまんな。またいらしてくださいね。ここか？ああ、あの野郎、ただじゃおかねえぞ。よし、行くか。いい加減、白状したらどうだ。あの日お前が公園でパスポート渡してるとこ目撃されてんだよ。その時はたまたま彼氏と待ち合わせしてただけ。言ってるでしょ。ガタガタ抜かすんじゃない。正直に言え、人弁士って野郎はどこにいる？彩香ちゃん、早く。はい。Oopsie. Oh, I don't need to fight them. Never mind. How did he get a sword in there? Hey, it's snowing.
お。I feel like a lot of Americans play this game. Or even if they do, they really like the Japanese culture. My friend Fitz plays this. Not a YouTuber, he's a Twitch streamer. こっちは商売上がったりて困ってるんだよ。この落とし前どうしてくれる。殺すだけじゃもったいねえ。切り刻んでナマスにしてやる。もしかするとお前らジャカの残党か。あ、何者だ。俺もこいつに用があってな。悪いがお前らに用はねえ。邪魔するとお前も細切れにするよ。ちょっと待って、こいつどこかで見たと思ったら、キリュウじゃねえのか。何？キリュウだと？お前ら細々とパスポート作りの内職か。黙れ！お前のおかげで俺たちどんだけ苦しんだか。ぶっ殺すぞ！I'm so happy I don't have to protect anybody in this game.The last game I played, I had to protect somebody, yeah. I just stabbed him with a long lunger. That guy gets stabbed too. Go over my shoulder. You wanna get stabbed?Wait. Perfect idea. I killed him. Kaskatta wa? Anata, Ninbenshi ni tanomi goto ga atte kitan de sho? Honto wa?騙すつもりはなかったんだけど、神明に偽造パスポートを作ってくれ。わかったわ。ママ、お願いしていいよね。ま、その通りよ。さっきのお店で待ってます。ママ is the forger. おお。Dang.はい、これがお望みの品よ。キリュウさん、あなたのことは知ってます。風間さん撃たれたみたいですね。何？そのことと関係あるかは分かりませんが、実は5年前に風間さんから依頼があったんです。どういうことだ？
ある一人の人間を捏造してくれって。出生記録に住民登録、卒業証書、免許、医療記録、パスポート、公共記録の中でのみ実在する人物を作り上げたんです。私が話せるのはここまでです。ほらよ。ありがとう、ありがとう。じゃあ、どうした？ごめんなさい、キリュウさん。何？騙すつもりはなかったんです。誰だ？水野さんって人です。いつも優しくしてくれる俺に桃源郷の会員証を譲ったんです。でも私が言っていたって伝えればきっと譲ってくれると思います。彼は七福通りにある。これはお詫びです。では、この街の夜なら私にお任せください。お前、水野だな。ん、神明。ちょっと訳があってな。神明に会ったんですね。そうですか。まだ彼女この街にいたんですね。会員証はあれはお譲りするわけにはいかないです。昔あれを手に入れるのにどんなに苦労したことか。どうしても必要なんだ。わかりました。神明があなたを信用したのだったら受けないわけにはいきませんね。さすがにただとはいかないですが、お譲りし、桃源郷の会員証は裏の世界では100万単位で取引されているのですが、50万ってとこでどうでしょう。仕方ないですね。何かお困りのように見えますので。わかりました、30万円でお譲りしましょう。
私と神明の出会いのきっかけとなった品です。どうぞ大切にしてください。ああ、今度また神明に会ったら。いえ、何でもないです。気にしないでください。では。Well, that was a clusterfuck of a mission. Stop spotting me! Leave me alone! I'm not gonna fight you! Piss off!
Jesus Christ, this guy's kicking my ass, even with another person to help me. Where the hell is Shangri-La? ようやく手に入れたようだな。まあ、9歳の女の子連れて桃源郷へ行くってのはおかしな話だが。わかった。おじさん、桃源郷へ行こう。行こう。Alright, keep up, kiddo.No, I'm gonna run ahead. You better keep up. Here, I'll take a taxi and you can run there. We could stop on the drugstore. We could stop to the drugstore on the way there. She's chasing me with her heart's intent. いらっしゃいませ。ねえ、ましゃましゃ。あり。Stop screaming.どこ行けばいい
郷、桃源郷。おじさん、急ご。桃源郷の会員証をお持ちですね。あのお客様、お子様連れはちょっと。社会見学の一環だ。多めに見てくれ。申し訳ございませんが、他のお客様のご迷惑になりますので。絶対に迷惑はかけない。いいよな。かしこまりました。I'm not gonna ask exactly how you sided in the punch through a statue, but good job. Good job. I wasn't expecting that. おじさん、ここじゃない？そうみたいだな。いらっしゃいませ。あけみです。キリュウだ。シンジから聞いてないか。キリュウ？あなたが？ああ。それじゃあ、しんちゃんはもう…そう。最後に会った時、彼言ってたの。自分にもしものことがあったら、あなたが訪ねてくるかもしれないって。いつもふざけてたあの人が、急に真剣な顔してね。そっか。しんちゃん、死んじゃったんだ。おかしいと思った。だってね、あの人、急に今やってることが片付いたら結婚しようなんて言ってさ。すまない。いいの、私の方こそごめんなさい。風間さんね、確かにここにいたんだけど、しんちゃんの知り合いが来て連れて行っちゃったの。誰だ？近江連合の寺田さん。近江連合？そいつは本当にシンジの知り合いなのか？うん、しんちゃんは信頼してた。だから私も。場所は？芝浦よ。不当に止めた船に連れて行くって言ってたわ。そうか。それともう一つ。うん、しんちゃんこう言ってたわ。錦山組は100億の他に世良会長の遺言状を探している。それに次の4代目が指名されているんだって。遺言状？そんなものが。それじゃあ錦はそいつを握りつぶそうと。しんちゃんはそう言ってたわ。何？
と聞かせるや。But I just watched him get shot.探したで。真島の兄さん、あんたまだ生きていたのか。助けて、お願い助けて。ああよしよし、静かにせんか。よせ。ああ、お前べっぴんさんやないかい。どうや、俺の女にならんか。どうやね、うん。嫌です。私、他に好きな人が。ごめんなさい。マジマ、やめろ。そうか、正直な子や。え、それで、ほれ、ここ危ないで。はよ行き。読めねえな、あんただけは。俺は正直もんが好きなだけや。人の顔色伺ったりせんと。俺がそうやからな。そうかい。この間いいとこで邪魔が入るよった。
ここで蹴りつけようやないの。キルちゃんよ。Just punched through the floor. I mean, I punched through a statue. I can't get a grab on him. Yeah!
really, really trying to beat the shit out of me, isn't he? あの女がアケミか。辛いだろうな。だってさ、風間のおやっさんの居場所が分かった。どこだ。芝浦の埠頭だ。近江連合の寺田って男がかくまっているらしい。近江連合だと。なんで奴らが風間を。分からんが、シンジが命がけでおやっさん預けた相手だ。信じるだけの価値はある。そうか。キリュウ、 MIA が神宮が目立って動き始めてる。さっき本庁に呼ばれてお前のことを根掘り葉掘り聞かれた。おそらく神宮から圧力がかかったんだ。大丈夫なのか、伊達さん。逆だ。クビになってもおかしくねえのに、奴ら俺がお前とつるんでるうちはクビにできねえんだよ。行くんだろう、キリュウ。芝浦に。ああ。近江連合が絡んでるとは想像もつかなかったな。俺はお前とは別行動で MIA と神宮の線を渡ってみる。芝浦に向かう前にここでしっかりと準備した方がいいぞ。準備できたら俺。芝浦に行く準備はできたのか。そうか。芝浦に行く準備はできたのか。そうか。気をつけていけよ。